私があなたに惚れたのはちょうど塾の春でした。今さらリエンと言うならば元の塾にしておくれ。元の塾にするならば庭の枯れ木を見てごらん。枯れ木に花が咲いたなら塾にするのも安けれど。見捨て心があるならば早くお知らせくださいね。年も若くあるうちに思い残すな明日の花。天のはがきさえ千里万里と旅をする。同じ御菓子に住みながら会えぬ我が身の切なさえ。主さんと呼んだとて主さんには立派な方がある。いくら主さんと呼んだとて一生忘れぬ方思い。奥山住まいのうぐいすは目の小枝で昼寝して春が来るような夢を見て法華経法華経と泣いていた。